しもね、私が帰り道グリズリーに襲われたら、あなたならどうする？ちょっとあなたならどうする？もしもね、帰り道グリズリーと出会って暗闇で目が合えない。今日も出ないわ。震える唇で助けると電話したら、あなたはすぐに来てくれました。ね、嘘つきで知らないね、真実なのお願い。パジャマだって駆けつけてね、1秒も争うのよ。大切に着替える前に骨まで食べられちゃうわ。Yes, help me。私だって駆けつけてね、私を疑う前に心配でたまらなくて走り出してほしいのです。そんな人が嬉しいの。もしもね、曲がりなどグリズリーにたかり、目の影で向き合えば怖くて叫ばないわ。怯える左目で重ねると目したら、あなたはすぐに見てくれますか？ほら君が助けないで、本当なの信じて。仕事だって駆けつけてね、何をかも投げ出して残業が終わるまでにほら丸飲みされちゃうわ。Yes, help me。君だって駆けつけてね、私を疑う前にいても立ってもいられない、取り乱してほしいのです。そんな人がいるらしいの。ねえねえ、もしもし、帰り道にグリズリーのよ。助けて、私怖くて一歩も動けないよ。今すぐ来て、助けて。こっちに来るよ。私のこと見てる。いやー、助けてよー。ねえ、嘘つきで知らないで。